世界を舞台に活躍する一人のマジシャンがいます。原博樹、20歳、アメリカ流のエンターテインメントに日本人の美学を加えた独特のステージは見る者を圧倒します。2009年3月ラスベガスで開催されたマジックの世界大会ワールドマジックセミナーティーンズコンテストに出場した博樹さん。世界の強豪が一堂に会する中、観客をあっと言わせるパフォーマンスを披露しました。その結果、見事に日本人初のグランプリを獲得。若手マジシャン世界一の称号を手にしたのです。客席に向かってこうお辞儀をしたら、もう観客全員がこうスタンディングオベーションで拍手をしてくれて、もう本当に夢のような瞬間でしたね。博樹さん、実は生まれ育ったのは紀伊半島熊野の山の中。近くにはおもちゃ屋さんもなければコンビニすらない。そんな中、独学でマジックを学び、今もここを拠点に活躍しています。彼の成功の陰にはどんな秘密が隠されているのでしょうか。平田織座です。浅野敦子です。なぜこんな声になってるかと思いますと、滝です、滝です、うるさいんです、はい、山道2時間来ました、はい、こんな山深いところなんで私たちは来たんでしょうか。もう世界遺産で有名な、熊野古道の熊野に来ましたが、でここにですね、もう世界的にも注目を集めている若手マジシャンの原博樹さんのご両親が、あ、こちらに住んでいらっしゃる、はい、なんでこういうところで生まれ育ってそんなマジシャンになったかを今日はなぜでしょう、はい、お聞きしましょう。お伺いしたいと思います。博樹さんが生まれ育ったのは熊野と呼ばれる地域、和歌山県北山村から奈良県十津川村にかけての山里です。山あいの道を縫っていくと一家の暮らす家がありました。平田さん、はい、絶景から絶景からなんですけれど、はい、危ないんですけど、はい、足元も気をつけて、本当にどうもこんにちは、おいでくださいました、はい、よろしくお願いします。平田です、はい、浅野です、はい、私が博樹の父親の原秀夫です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ここはでもすごい山深いところです、お父様はこちらで生まれる、カリフォルニアの山の中からここ引っ越してきました。カリフォルニアからの熊野でございますか、はいはい、そうです。そこら辺のところから今日はちょっとお話をお伺いしたいと思いますので、よろしくお願いします。ご夫婦が熊野にやってきたのは20年ほど前。自給自足の生活をカリフォルニアで送っていた2人は、日本で農業を続ける場所としてここを選んだのです。米作りをする傍ら、手先の器用な秀夫さんは植物のつるや石を使ったアートに取り組むようになりました。今では個性の強い造形作家として知る人ぞ知る存在。奥さんの美穂さんはこの地で子育てをしながらヒーリングソングを歌う歌手として、またエッセイストとして活躍しています。1990年、博樹さんは原家の三男としてこの熊野で生まれました。一家がカリフォルニアから移住してきた翌年のことでした。当時すでに過疎化の進んでいたこの地域では、10年ぶりに産声を聞いたとちょっとしたニュースになったそうです。小さい頃からこうああいうエンターテインメント好きという感じですか。そうですね、生まれた時からカメラ目線の子でしたね。生まれた時から、もう私の背中におぶって、はい、こう外にいると、はい、いつも野鳥が木の枝で止まって鳴いてると、それに合わせてううね歌ってるんですよ。でもう2歳ぐらいになった時にはもう自分で浮かんでくる言葉をどんどんラップみたいに歌にしていつも歌ってましたね。でお母さんの影響ですか。そうですね、私が歌を歌ってたので、でもう一緒にコンサートライブに連れてったりすると、もうステージに上がってきちゃって、もうミュージシャン仲間が来ると、もう
シンセサイザーおもちゃの弾いて弾きまくったり、ちゃぶ台の上飛びなっておもちゃのギターガーかけ鳴らして、はい、即興の歌歌ったり。それご兄弟全員でやってるんですか？いやいや、もう彼だけです。あ、彼だけ、はい、ほう。近所に同年代の子供もいなかったせいで、テレビゲームなどをすることもなく、自然を話し相手に成長した少年時代。そんなひろきさんがマジックに出会ったのは5歳の頃。公園でピエロのお兄さんが子供相手にマジックを見せているのを偶然見かけたのです。しかしひろきさんが見つめていたのはピエロの指先ではありませんでした。そのお兄さんがこうマジックをやってる時に、見てるお客さん全員がなんていうかこうすごいハッピーな表情ですごく楽しみながら見てたんで、こういうことを人前ですればこんなにこう人が喜んでもらえるのかっていう、その記憶が大きいですね。マジックはでもほとんど独学で。全く独学です。結局本か、たまにやる海外のマジック番組を録画して、それをコマ送りして、でそれであのどうやってこう。そんなんでわかるんですか？じゃあ真剣でした ね、 真剣に見てたね。もう小学生の時から大人向けのマジックの本を買って。ああ、それはもうすぐ人前でやるようになった？いや、私たちの前でできたらやってみせて、はい、それから小学校でお友達とか先生に、はいはい、今も熊野で暮らすひろきさんの日課は愛犬チャッピーとの散歩。すると不思議な光景に出くわしました。よりこ。よりこって誰でしょう？よりこ。呼ばれてやってきたのはなんとお母さん。え、呼び捨てなんですか？ご両親を、名前で呼ぶんですかね？そうですね。何て呼んでるんですか？私はヨリコって本名で呼ばれてる、呼び捨て、私はヒデさんって呼ばれてます。ああ、よそに行ってその子供が母親のこと呼び捨てにしてるでしょ、はいはい、ヨリコヨリコとか言って、はい、びっくりしますよね、はい、びっくりしますね、周りの人は。あのね、カリフォルニアに住んでた時に向こうはあの結構名前で呼び合うんですよ、はい、それでお隣のお母さんも子供がアン、うん、アンちゃんとか呼んでて、でそれが長男も次男も身についてたので、でもう生まれた時から、名前で、留学生だった美代さんは若者たちの間で自然への回帰運動が盛んだったカリフォルニアの共同体を訪れると、そこで農業に取り組んでいた秀夫さんと出会い結婚、2人の子供を設けて熊野にやってきました。でも都会育ちの美代さんが自給自足の暮らしを続けるのは大変でした。手間暇かけて育てた作物が野生動物に食べられてしまうことも珍しくありません。何をするにも頼りとなるのは家族の力だけでした。じゃあもう子供のうちから畑仕事を。もちろんです、させました、ね。ああ、僕はやっぱり、まあ、自分は若い頃米作りしたいと思って、はいはい、自然の方の米作り勉強してたんだけども、はい、やっぱり最低米作りもし身につけてたらね、はい、誰に文句言われることもなく自分の好きな生き方ができるからね。だから、まあ、米作りくらいは教えようと思ったんだけど、まあ、ひろきはあんまりいい生徒じゃなかったです。宿題してる子供に机の上だけが勉強じゃない、薪を割れとか畑で草引き手伝いみたいな邪魔ばっかり。あ、はい、で学校に行くのはなんて楽なんだって子供は言ってますね。家にいたら本当にもうやることいっぱいあるから、もう少々熱あっても学校行ったら座って勉強さえしてればいいのが、こんな楽なところはないって。家にいたら大変だと思わせると子供は学校に行くのがね、いい教育だねこれは。なるほど。